色、めっちゃいい景色。あれ武甲山かな。なんかこの辺がすごいなんかキッキッキッキすごい音がしてスプレーしないとダメかな。なんか耳元でキュッキュッキュッキュ音がしてるからちょっと集中ができない。登山道はずっとこんな感じのゆるゆるなので初心者の方におすすめね。